皆さんこんにちは、マーチーゲーミングです。本日もご視聴ありがとうございます。今回はですね、カタログアバタークリエイターというゲームに入っていきます。こちらはですね、名前の通りアバターのカタログなんですけれども、今流行りのアバターとかが全部見れるらしいんだよね。日本で流行っているファッションとはちょっと違うかもしれないんですが、まあでも海外勢の中でも流行りを抑えておきたいということで、こちら見ていきたいと思います。それでは行ってみましょう。ロブロックスのアバターのカタログっていうのがなんか面白いよね。これどんな感じなんでしょうか。じゃあ早速ですね、コミュニティの服装をして見ていきたいと思います。ほらこれさ、見てみると最多人気とか見れるんだよ。すごくない？ヌーブでもこんなんあるんだって。すごくない？これ最強だよね。これ見てくとさ、いろんなその人気のさアバターが見れるんだってよ。ってことで、じゃあちょっと見ていきたい。ネタバレになっちゃうから、ちょっと見ていきたいと思います。で、こちらがなんかね、一応フィルターとしては一番人気なんだって。これとか、試す。本当？これ本当そんな人気なの？キモくない？じゃあさ、こういうのとかもどうなの？ちょっと見てみますね。なかなか気持ち悪いですよ。これが人気なの？なんか思ってたんと違うかもしれない。もうちょっと見てみますね。思ってたんとちゃうぞって。こういうのさ、よく着てる子いるよね。これ可愛いと思う。アウトフィットコストこれ全部で500かかるらしいよ。あ、そんで、これにしようと思うと、この下の購入ボタンを押したら買えるってこと？まあちょっと着てみますわ。これは可愛いよね。でもさ、なんか私が普段見てるやつはもっとピンクの格好かもしれない。え、でも尻尾がめっちゃ可愛い。ほら、あとこの肉球がさ可愛いね。ちょっといろいろ、あ、はいはい、こういうのとか、はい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 、根強いですよ、こういうのも、はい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 。え、これ何？手だよ。え？手だよって、ちょっと待って、短命かも。この人の手は短命かもしれない。ワンチャンなんならどっちが親指かがわからない。手から手が見える。これな、何ポテイト、かわいい。めちゃんこ気持ち悪い。ねえ、ちょっとこれ、こういうのさ、海外の方がよくなんか着てる気がする。これを、え、高くないか？これ。1、10、100、1000万、10万。え？ 12 万すんのこれ。何がそんな高いのこれ。超ハッピーな顔だからだ。超ハッピーな顔じゃなかったら、557ロバックスで買えるってこと？そうか、この顔がね、高いのね。面白いね。こんなんもあるよ。これにしようと思ったら、あ、ねえ、これ60でできるやん。手が届かなくもない。まあ、買わねえけど、でもこれ60でできる。え、素敵やん、これ。これも。こういう人いていいと思うよ。え、すごいやん。うわ、え、なんか、待って。え、歩き方が結構雑かも。こういう感じ？なんでこんな動き？これ。でもこういうことかもね。女足いいと思うよ。本当に。女足いいと思う。全然いいと思う。好きな格好するのが一番。え、面白これ。ねえ、これはもうブースやん。ちょっと。これブースやん、レモネードだ。3000もかかる。中にトリプルヘッドスタックっていうのが入ってるのかな？これリムーブしてみましょうか。なくても大して変わんないと思うんだけどね。これさ、いらんもんは外してもいいかもね。もし買いたいんだったら、こういうのいらんやつあるから、多分外して、どんどん外して安くした方がいいかも。こういうの、そしたらほら、これが100でできるってことでしょ。さっきの見た目変わんないから、騙されちゃダメね。これも可愛い。なんかさ、これ流行ってるよね、この足。なんかさ、私今アメリカに住んでるので海外サーバーに飛ばされるんだけど、
これさ、よく見るこの足、これなんでこんな流行ってんの？日本でやってる人あんま見ない気がする。これもだ、ほら不思議だね。流行中、出たわ。あ、ほら、やっぱ足ないやつめっちゃあるし、で今これが流行してるらしい。マジで言ってる？本当に流行してる？これいくらでできんの？1234か。結構すんな。なんかいらんもん外していけば安くできるかもね。これなんかいいやん。ドレッシー。もう高っ。1万超えてるしね。そうなの？すげえこれ。あ、服がちょっと膨らんで見えるってこと？これ中にめちゃくちゃ着込んでるタイプ？これいくら？これ100でできるよ。ほら。なんかヌーブわかんないけど。これもいいよね。これも可愛いね。すっごい可愛いと思う。これ5500かかるわ。何が？これは100で買えるじゃん、この。あ、ねえ、こんなん絶対いらんし。これテイクオフして、取っちゃって、そしたらこれさ、このファッションが、あといらんもん、この辺も外していいと思うんだよね。そしたらすごい安く手に入ると思う。これもいらないんじゃない？これ。危険危険。ね。安く作ってこう、安く。これは？こんなんあんの？ちっちゃくない？ねえ、これ、かわいい。何これ？ちっさ。かわいい。これ、日本受けしそうじゃない？そんなことない？かわいいんだけど、この組み合わせ。あんま見たことがない。この小ささ。これ、ちょっと顔隠れちゃう。こう、ピッて。ピッて。これベストですよ、これ。これベスト。個人的に。202でできるみたい。あ、前髪をね、なるほど、組み合わせて作ればできるっぽいね。かわいいよ。これおすすめだわ。このダイナミックヘッド、あ、違うわ。顔、スンってなってるけど。暴れだした、暴れだした。あ、やばいやばいやばい。はい、というわけで今回はカタログアバタークリエイターというゲームでいろんなスキンを見てみました。いかがだったでしょうか？日本のこの文化圏のアバターの流行りと海外圏は違うなって思いました。どっちも可愛いし、どっちがいいってわけじゃないんだけど、いろんなやつ見てみると面白いなと思います。情報集めにはもってこいのワールドだったし、アバターどうやったらいいのかわかんないみたいな人はここに来てちょっと見てみるのも一つかなと思います。というわけで今日もご視聴ありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。またねー。